こんにちは、佐藤くんこと佐藤圭一です。今週水曜5月21日は二十四節気の一つ、小満です。陽気が良くなり、草木が生い茂ってくる頃とされています。街中にも木々はたくさんありますので、ぜひ新緑に目を向けてみてください。それではまずはこちらの話題からどうぞ。まず最初は5月9日金曜日に文京区の教育の森公園で行われた平成26年度第5消防方面文京区合同総合水防訓練をご紹介します。この訓練はこれから雨が多くなる季節を前に、台風や集中豪雨による災害から被害を最小限に食い止めるため、消防隊及び消防団の活動能力の向上と地域の人たちとの連携向上を目的として実施されました。文京区豊島区北区を管内とする第5消防方面の消防職員をはじめ、消防団員、文京区職員、東京地下鉄株式会社職員、地域のボランティアなど200名以上が参加して大規模な訓練が行われました。関東地方に台風が接近して文京区内で局地的な豪雨が続いているという想定のもと、まずは文京区の車両や豊島消防署の消防活動二輪隊が被害状況などの情報収集に当たります。そして文京区後楽周辺神田川の増水による越水危険を確認して、消防署、消防団、区役所などが連携して交番とパイプを組み立て越水を防止する交番防護工法を行います。一方、災害時支援ボランティアや町会の皆さんは越水の危険を確認して家にあるものでできる簡易水防工法を行いました。こちらは東京地下鉄株式会社明ヶ谷駅職員による地下鉄浸水防止工法。地下鉄出入り口に水盤という板を設置して駅構内への浸水を防ぎます。道路冠水により車両屋根に取り残された人がいるという想定の訓練も行われました。隊員がロープを渡るロープブリッジ救出という救助法で取り残された人を助け出します。他にもマンホールからの急激な噴出を防ぐマンホール噴出防止工法や、折りたたみ式の水嚢に水を入れて越水を防ぐ連結水嚢工法など、さまざまな訓練を行い、いざという時の手順や連携を確認しました。訓練終了後、小石川消防署2部大隊長の片吉さんにお話を伺いました。水防訓練ということですので、雨を降ったりそれから台風が来たりという荒天の中でやるところが本来でございますけれども、今日は晴天の中ということで訓練をしましたけれども、各団体の方多数参加していただきまして、無事終わることができました。今後ともご協力のほどよろしくお願いします。続いては5月10日と11日に千代田区の日比谷公園で開催された緑と触れ合うフェスティバルをご紹介します。緑について理解と関心を高めてもらおうと、毎年4月15日から5月14日まで緑の月間が設けられ、日比谷公園でもこの月間にちなんだイベントが開催されました。会場には環境活動に取り組む企業や団体が出展して、自然を生かした製品や日頃の活動を紹介しました。体験コーナーを中心に繰り広げられた緑と触れ合うフェスティバル、ノコギリで木を切断したり、アスレチックで目いっぱい体を使って遊んだり、森の中にあるもので工作したりと、楽しみながら緑や木と触れ合うことができました。体験コーナーの中にはなんとゴルフのレッスンまでありました。毎週、トーナメント会場で、選手自らチャリティー活動を行っておりまして、その一部をこちらの国土緑化推進機構さんに寄贈していると。また、ゴルフということから緑に関係あるものですから、それと合わせてこちらの方に出展しております。すごく楽しんでくれて嬉しかったです。ゴルフは自然のスポーツなので、ゴルフの楽しさと自然の楽しさを分かってほしいと思います。またこちらは高校生によるコーナー。学校のことやあと基礎のヒノキのことにを PR しに来ました。森林や農業に関してのことを専門的に学んでいます。遠州林で採れたヒノキの製品の販売をしています。東京のいろいろな人たちが来てて、
学校では学べないことなど学べていいところです。さてこちらには忍者が。小田原の材木屋さんたちの、若頭会ですね。この小田原城を模したジャングルジム、そして小田原から忍者がやってきました。目いっぱい子供に遊んでもらってます。木を使うことで実は山に恩返しができる、山の手入れができる、進む、そういうことで、もっともっと木を使っていただきたいな。そして癒されますよね。そうですよ ね, ねなんせうちの方はビル群ばっかりだから。あ、そうですよ ね, ねだからなおさら。お子さんの様子いかがでした？あ、なんか多分木にこういう風に触れるのって本当に初めてなんで、興味を持ってる感じです。木を切るのが楽しかった。その持ってる木どうするの？うん、持って帰る。本当に持って帰るんですか？持ってベランダにまずは置いて、その後ちょっとどうやって使おうか考えようかなと思います。さまざまな体験を通して自然の心地よさと楽しさを実感できるイベントでした。最後は5月11日文京区小石川の玄覚寺で行われた小石川マルシェのご紹介です。担当者の方にお話を伺いました。町のコンセプトである、ちょっといい普段というものを実現するために、地元のみんなが、手作りの品物やこだわりの、お惣菜だとかそういったものを販売する地域活性化イベントです。一番最初の頃はもう本当に 5,6 店舗とかしかなくて、本当に小さいイベントだったんですけれども、今回はもう40店舗以上が集まりまして、かなり盛況なイベントになったと思っています。このマルシェは単なる市場ではなく、小石川を元気にする交流の場を目指しています。では早速覗いてみましょう。いろんなお店がありますよ。こちらコットンクニアは生地やボタンを販売しているお店。満点はローストポーク丼を販売中。覗き見えるお肉がたまりません。新鮮な野菜を販売するファーマーズハウスチャビペルトでは、店員さんが次々に試食を進めてくれます。おいしい。こちらは収穫したての生のそら豆。やっぱりそういう熟年来てて、少しこのお店は世田谷からの参加。焼き栗を販売させていただきます。普通の甘栗と違ってこういった圧力をかけるような焼き方で作っております。甘栗よりも柔らかい栗が出来上がるような感じになります。お味はいかがでしたか？美味しかったです。東京ケーブルネットワークのブースもありますよ。あ、惜しい。外れても景品あるからね。お隣にユニークなお店を発見。お子様が描いた絵をその場で缶バッジを作って、あと写真を撮ってその場で缶バッジっていう、最初も34年ここでやってますので、そういう関係で、いろんな人との知り合いのが多いもんですから、自分でデザインしてみてどうでした？いい出来かと。小石川マルシェはスズラン通りでも開催中。こちらも賑わってますね。看板娘が待ってます。女子大生の力で地域を活性化させようというコンセプトのもと、アトミ学園女子大学の学生さんも参加しています。私たちが考案したセロリとべったら漬けの漬物、セロッタラというもの。べったら漬けって甘いのが苦手っていう方がいらっしゃるので、セロリと浅漬けにしてさっぱりお召し上がりいただけるように。楽しい。お肉が美味しかったです。活気もあって非常に気持ちがいいです。毎年来てます。家族的な雰囲気とかね、そういうところでいいんじゃないですか。小石川を愛するみんなの思いが感じられるイベントでした。いかがでしたでしょうか。サバサト号では皆さんからの情報をお待ちしています。情報をくださった方にはもれなくアラブンチョ君クリアファイルをプレゼントします。こちらの宛先までどしどしお寄せください。それでは今日はこの辺で、また次回まで。さようなら。